はい、これより、さえずり亭ひばりさんによる、車椅子落語、始めさせていただきたいと思います。ひばりさん、よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。さえずり亭ひばりです。今日はみんなでアート逗子葉山公園にお越しいただき誠にありがとうございます。と言ってもですね、本来はここにずらーっとお客さんがいらっしゃる予定だったんですけども、昨今のですね、事情により本日はオンラインで配信しております。なので皆様からの反応がわからないので、私は精一杯ですね、半沢直樹並みのですね、目力で頑張らせていただきたいと思いますので、どうぞ一席お付き合いをよろしくお願いいたします。今年に入ってね、コロナウイルスが世界的に感染しましてね、大変な事態になりましたけども、皆さん元はといえばですね、中国から持ち込まれたじゃないかなって思われる方はどのぐらいいらっしゃいますかね。はい、ありがとうございます。でもですね、実はコロナというのは君なんだよって、わかりますか？コロナというのは君、どういうことかと申しますとですね、皆さん、それでは空書きをしてみましょうか。よろしいですか？カタカナでコ、ロ、ナ、いかがでしょうか？漢字の君という字ができるのお分かりでしょうかね。わかりますか？後でご説明しますね。ということで、コロナは君なんだよっていうことで、実際は一人一人の持っている免疫から来るのかもしれません。またですね、それによってお店からなくなったものがございますよね。日用品、最初は何でしたっけ、トイレットペーパーでしたし、あとウェットティッシュ、消毒がなくなりましたよね。で、ちょっと経った時にですね、市長さんがですね、発言によってうがい薬にも効果があるのではないかなという発言をした直後ですよ。もうすでにドラッグストアからがうがい薬が全てなくなったという事態が起きまして、一人一人のですね、行動と発言が大きく関わるものであったなと
思っております。最近ですとね、ドラッグストアって言っても薬だけではなくてちょっとした食料品もですね買えたりしますので、大変便利な世の中になったのではないかなと思っております。皆さんもよく立ち寄られますか？はい。じゃその中にですね、こんなお店もあるようでして、いらっしゃいませ。何を差し上げましょう？よ、兄ちゃんよ、店の前に置いてあるたらこのドリンクっていうのは何かな？は？たらこのドリンクだよ。俺だってよ、マムシのドリンクとか人参のドリンクなら聞いたことあるけど、たらこのドリンクっていうのはあれ何かなと思って。いや、うちにはそういったものは置いてございませんが、ちょっと兄ちゃん来てみなよ。ほら、あそこに書いてあるだろ。箱がドンドンドンって積み上がって、特売たらこのドリンク2480円1箱って書いてあるじゃないですか。あ、お客様申し訳ございません。今この箱が一つ落ちておりまして、張り紙の前のところが隠れておりまして、ここに使われという字が書かれております。はっはー、疲れたらこのドリンク。なるほどね。たらこのドリンクなんて美味しくなさそうだもんね。一本差し上げましょうか？いや、いらない。だけどなんだね、兄ちゃんところ薬局と書いてありながら何から何まで揃ってるんだな。ありがとうございます。で、何を差し上げましょう？いや実はね、急に雨が降ってきただろ。だから便器の乾きが悪いからよ、親方が明日にしようやって仕事が早く終わったんだよ。でさ、うちに帰ったらさ、うちのかみさんが風邪ひいてんだろ。あ、そうなんですか？そうなんだよ。うなってるからよ、風邪薬でも買ってきてやろうかって言ったら、じゃあお願いするわなんて言うもんだからよ。じゃあ行ってくれぜって立ち上がった俺の後ろ姿を見て、かみさんが思わぬ一言を言ったんだよ。それは次の3つのうちからどれでしょう？1番、早く帰ってきてね。2番、二度と帰ってこないでね。3番、どちらでもいいから好きにして。さあ、どれでしょう？お客さん。でも、3番じゃないですよね。1番？本当に1番でいいの？ブー、残念だったな。正解は、ついでに行くんだったらこの紙に書いてある品物も買ってきてねと言ってこの紙を俺に渡したっていうのが正解だ。それ3択の中になかったですよね。バカ、当たっちゃったらお前どうすんだお前な。俺は買い物が嫌いなんだよ。めんどくさいんだよ。だから兄ちゃんにトントンって選んでもらいたいと思ってここに来たっていうわけだよ。おいでになった理由はだいたいわかりました。でそこに何て書いてございますか？これか。掃除の洗剤っていうのがあるな。さようでございますか。ど
どこを掃除なさいます？どこを掃除なさいますって、どこって何決まってんの？はい、例えばですね、お風呂でしたらバスユアベッドがございます。台所でしたらキッチンユアベッド、窓でしたらガラスユアベッドがございますし、窓でしたらガラスユアベッドがございますし、床でしたらフローリングや兄ちゃんどこって？何決まってんの？ここに書いてねえし、聞いてこなかったし、今さら電話できるかよ。まあ、いいや、まあな、うちのかみさんの風邪が治ったらよ、買いに来るからよ、今日はいいよ。お客様、もし場所がお決まりでないようでしたら、ただのユアペットがございますよ。ただのユアペット？ただって金いらねってことか。いや、そうじゃないんですけど、場所どこでも掃除できるんですよ。どこでも掃除できるのか？ただのユアベッドって？じゃあ他のいらねえじゃねえの？兄ちゃん、俺の気持ちわかる。地図を買おうかなと思って文房具屋に入って、横浜市にしようかな、鎌倉市にしようかな、逗子市にしようかなって悩んでる時に、店員さんが同じ値段で同じ大きさで神奈川県全部の地図がありますよって言われた時の、そういう気持ちなんだよ。バカにくくなっちゃった？つまり大事なのはバスユアペットの立場だよ。立場ってそうだろうよ。バスユアペットはお風呂専門だと思って一生懸命掃除してんだよ。そこをガラガラ何の断りもなく、ただのユアペットが入ってきたよ。お前でなくたって俺にだってできるんだぜって言われた時のよ、バスユアペットの気持ちがいたたまにねえぜ。まあ、いや、まあお客様、私今ここに立ってますけど、詳しいことはよくわからないんで、店長が帰ってきたら聞いてみたいと思いますが。店長がいるのか。はい、今食事に出ておりまして、もう少ししたら帰ってくると思うんですが。そうか。じゃあ店長が帰ってきたら聞いてもらおうか。その前に歯磨き決めちゃおうか。歯磨き粉の方でよろしかったですか？それでしたらこちらにございます。歯を白くするホワイト系のもございますし、歯茎のもございます。それから歯周病のもございますし、歯槽膿漏のもございます。それからヤニを落とすのもございますし、息を爽やかに。兄ちゃん、そうやってね、次から次へと言っときながら、でも言うんだろう、本当はこれ一本でできるんですって。それもらおう。いやそれはないんです。なんでねえんだよ。歯磨き粉こそ欲しいじゃねえか。そうだろ。大事なのは歯茎だろ。そうだろ。歯だけ白くなっても困るし、俺なんかタバコなんか吸うからよ、ヤニだって落としたし、息も爽やかでありたし。兄ちゃん、早い話がただのユアペットで磨けばいいんじゃねえか。違います。そうか。俺何しに来たんだっけ。掃除
そうそう、風邪薬。おお、どこにあるのかな。あ、私の後ろ、全部、そうでございます。これ、いくつあるの。いや、100じゃいかないと思いますが。どうやって選ぶの。お客様、症状3年前かな。町内のわんこそば大会があって、そこで3位になった。その症状じゃないです。風邪の症状なんですが、いや、俺は別に風邪ひいてないけど、奥様が風邪でいらっしゃるんじゃないですか。そうだよ。お前よく知ってるな。そうだよ。くしゃみは出るわ。鼻水は出るわ。熱あんだけ赤い顔していればね、4、50度あるだろう。な。じゃあ、お客様、これなんかいかがでしょうか。兄ちゃん、すごいね。俺の二言三言聞いて、この中から一つスッと選んでしまうところがすごいね。おお、これがいいのか。はい、クラッシュピプチタで配合ですから。はい、クラッシュピプチタで配合ですから。はい、クラッシュピプチタで配合ですから。なんでクラッシュピプチタで配合っていうのは、クラッシュピプチターゼが入ってるっていうことです。誰が配合の意味聞いてんだよ。それこれ俺だってわかるよ。クラッシュピプチターゼっていうのは何だって聞いてんだよ。成分です。何の成分だね。風邪にいいんですよ。風邪にいいのか。わかった。クラッシュピプチターゼが風邪と戦ってんだ。戦ったところ見たことあるのか。いやないんですけど。なんだ、見たことねえのか。見てたら戦ってるところ教えてほしかったな。これがいいならこれ買うよ。なんだ、くしゃみ、鼻水、鼻詰まり。いいじゃねえか。兄ちゃん、くしゃみはわかるけど鼻水、鼻詰まりってなんだい。だから出てる人は止まるんですよ。止まってる人は出るんですよ。さっきからね、チラと目に飛び込んでくるもの。これ猫の餌だろ。箱に入ってるの、ビニールに入ってるの、缶詰にまで入ったものまであるよ。兄ちゃん、美味しい猫買って誰が美味しいって言ったのかね。猫じゃないです。猫じゃないの分かってるよ。飼い主がいちいち美味しいねって言ってあげてるわけではないのに、美味しい猫飼って変だなって。じゃあそこらあたりも店長に聞いてみたいと思いますが。そうだな。じゃあこれも合わせて店長に聞いてみてくれ。それからトイレットペーパーはどこにあるかな。そこの棚の後ろ見てください。兄ちゃん、便利な2枚重ねっていうのは自分の手で2枚重ねにするのとどこが違うんだね。もううわ遅くなった。いや定食屋が
混んでてよ。ほら、店いるから、お前、飯行ってきな。店長、ちょっといいでしょうか。なんだい、おいしい猫缶ってありますよね。おう、在庫が切れたなら注文しときな。違うんですよ。おいしい猫缶って誰がおいしいって言ったんですかね。猫じゃないよ。猫じゃないの分かってるんですけど、飼い主がいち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 おいしいねって言ってあげてるわけではないのに、おいしい猫缶って変だなって。でも一刻も急がれるのは歯磨き粉の一本かですよね。私こういう仕事をしてる以上は一度フラッシュピプチターゼが風と戦ってるところを見といた方が。お前バカか。いつもボケーっとしてるからそんなことが浮かぶんだよ。いや違うんですって、お客様が聞いてるんですって。そんなくだらねえこと聞く客なんかいるわけねえだろ。いや本当にいるんですって。いやそんなくだらねえこと聞く客なんかいるわけねえだろ。いるよー。悪かったな。こちらがお客様。バカ早く言え。いらっしゃいませ。急に笑顔作ったってダメだよ。なんだ兄ちゃんにバカだって。俺がバカだってことか。いやとんでもございません。私は店員にバカだと言っただけで、お客様にバカだと言ったことは一度もございませんで。だからよ、兄ちゃんが言ってたことはよ、俺が全部聞いたことだから、俺がバカだってことか。いや違います。私は店員にバカだと言っただけで、お客様にバカだと言ったことは一度もございませんで。だからよ、ちょっとこっち来なさいよ。失礼いたしました。いらっしゃいませ。あんたここの店長？まあここによくいれるわね。私さっきからここでずーっと待ってんのよ。レジの前で。誰が来てくれるのかなと思ったら誰も来てくれなくて、あなたが帰ってきたからあなたが来てくれるのかなと思ったら、あなたまで向こうに行っちゃって、3人で何の話をしてるかと思ったら、あんたがバカだ俺がバカだって。私からしてみたらね、3人ともみんなバカよ。なんで思いたる薬屋なんだから、バカにつける薬でもつけたらどうなのよ。ございますよ。ございますよってどういうことなの？ございます。どういうことなの？うちの店の薬大体がそうでございます。大体がそうってどういうことなのよ。いや皆さんおっしゃるんですよ。ここの店の薬はバカによく効くなーって。ありがとうございます。